クロミちゃん完成。できた。完成。できた。ゆいたんチャンネル始まるよ。こんにちは。ゆいたんチャンネルのゆいたんです。パパです。今日は何するの？ウニーズ。これはサンリオバージョン。ゆいたんやったことあるもんね。だってそこにいっぱい飾ってあるよ。なんかこれちょっとちっちゃくなっちゃったけど、なんかこういう風船みたいのを作るんだよね。なんでこれ持ってるの？だってね、これ、まあそんなことあったもん。なんでこれまた、これがあるかというと、風船みたいなやつの詰め替えが売ってるんだけど、詰め替えが高いの。まあ、パパで一緒にやろうっていうことで、もう一個買ってみました。オープン！お、それは何？これシュッシュポッポね。シュッシュポッポのやつ。電車かな？電車かな？はい。同じ。全部一緒だよ。全部一緒だね。これが風船みたいなこのペレットだっけ？だけどなんも穴とかは何もないの。これサンリオバージョンだから、このできたこのペレット風船みたいなのに顔のシールを貼ってこういう風に作ると。じゃあやってみよう。まずはこのちっちゃいやつあるじゃない？これをセットすんだよね。おー、できた。その結構作るの難しいんだよね。でパパ下手くそなんだよ本当に。じゃあこれ全部作ってここに全部並べよう。いいよ。あれこれどうやってやんだっけ？貸して。変わってんだよね。あ、そう、ゆいちゃんの方がもう詳しい。で、このペレットをここに入れて閉じる。はい、できた。早っ。できてる？できてる？お、青の線まで来た。はい、これで外して。お、ほら。上手にできた。よかっこれに顔をつけていくんだけど、顔は後でつける？た。今つけちゃおうか。今つけてみようか。そうだね。みんなに一回教えてあげたいからさ。そうだね。で白は誰？キティちゃんか。キティちゃん。この緑で作れば、ケロッピーが作れるね。じゃあ私ケロッピー作ろうかな。はい、キティちゃん作ってみます。これね、割れちゃうからね。バーンって。ここに角パーツがある。あれなんか違くない？あ、こうか。ケロッピーに角ができた。あれ角はできて正解？正解じゃないよ。これ綺麗にやったらまん丸になるの？だよ。じゃあ失敗してるの？いきなりね、完璧でね、作るのね、結構難しいからね。できた。完成。できた。ケロッピー。おー、いいね。上手。それもね、崩れちゃったんだよ。これが何日か前に作ったシナモンがもう空気なくなっちゃったの。私、クロミちゃん作ろうかな。お、クロミちゃん。クロミシール。クロミちゃんのお耳あるよ。クロミのお耳。丸いのできた。めっちゃ上手。見せて。あ。あー。今、言っちゃいけない線を超えてしまいました。あ。パーパン。あ、角できた。これさ、なんでさ、なんでそんなさ、綺麗にできたの？なんでさ、特別。パパ角になっちゃう。大きくしすぎたんだ。ここまで入れてくださいよっていう空気の全開まで入れたからしぼんじゃった、割れちゃったのかな。バーンって割れたらもうめちゃくちゃ穴開いちゃう。風船みたいにパーンって割れないよね。ポンっつってさ、ちっちゃい音で割れるよね。あ、違う。あってこれどっちでもいいんでしょ？ダメだよ。ダメなの？気になっていい？いいよ。ゆいたもチャレンジ。おあ、行き過ぎじゃない？あ、セーフ。めっちゃ上手。
ゆいたんめっちゃ上手なんですけど、なんでこんな上手に作れんの？わかんない。やったら上手になった。すごい上手なんだけど。パパよ。嘘。なんで？なんでそんな上手に作れんの？そう。あれ。なんで割れちゃったんだろう今。形が変。3連続ぐらいで失敗してるんだけど。わかった。知らなかった。どういう仕組みだったのかというと、これをセットしてこのロックをねグッて上げると、ここにね針が出てくるんだよ。針が出てくる。でもそれだっこれで中にこうやってやると空気が出てくる。た。知らなかったね。だから分かった。なんで割れちゃうのかっていうと、まっすぐペレットが入ってないか、ここに書いたんだよね。違うよ。こっちだよ。これ向きある？ある。あってない？矢印の、ほんとだ。矢印のある方が手前なんだね。めっちゃ綺麗にできた。ちゃんと作ったらめっちゃ綺麗にできた。嬉しい。あるかな？はい。クロミちゃん完成。パッカーン。お綺麗にできてる。綺麗にできてる。やった。じゃあこれとこれを使ってキティちゃんを作ってみます。おお、そんないっぱい？キティちゃんの顔ができた。手伝ってくれないの？連結。完成。ちょっとシール貼るとこ間違えた。どう？ちょっと下手？なんでだろう？なんかちょっと違うね。待って、リボンつけるところもちょっと違うかも。いっか。でもまあこれはこれで。で、これができたら、その土台のシールを、土台ください。これだ。下にくっつける？そう。土台パーツください。土台パーツね。オッケーよ。じゃんけんで勝ったんだよ。じゃんけんぽい。やったー。そこ？オッケー。これでさ、ほら。おできた。ちょっとちっちゃい。そうなんだ。そうなんだ。そうなんだ。これ、イータンがちっちゃい頃言ってたんだよね。そうなんだ。見て割れたら、口になった。めっちゃ口じゃん。痛い。はい、クロミの原型ができております。クロミちゃんのおでこってドクロがあるの？そうだよ。知らなかった。なんかうまく貼れなかったな。わかった。この風船がちょっとちっちゃいからだ。顔がたるんじゃった。でも、結構上手にできたんじゃない？クロミちゃんが仲間を引き連れまくってる。まだめっちゃいっぱいあるんだけど、この間ゆいたん一人でこれ全部やったんだよね。全部じゃないよ。全部やってたじゃん、一人で。全部じゃないよ。結構長い時間かけてさ、一人でずっとやってたよね。やだ、いらない。じゃらん。大変風船が綺麗に膨らみました。じゃじゃーん。風船膨らんだと思いきやボーイでした。記念すべき。おお、めっちゃ上手。めっちゃ上手。メロちゃん。まだめっちゃ残ってる。首のシール貼り忘れてた。待って。じゃあ今から早く綺麗な丸を作れた方が
勝ちゲームです。よーい、スタート。よし。綺麗なの作った方が勝ちだからね。早くやってもさ、汚かったね。ダメだ。えつもりだ。お、あれ、どう？やったー。パパの勝利。入れましたね。全部入れちゃった。全部じゃないよ。なんで？ペンを持ってきました。なんで？お顔を描いてみようと思います。止まる。可愛くない？なんか丸くて可愛くないこれ？あ、いいじゃん、ミス。赤色の目と口。赤色の目。パパあげる。めっちゃ怒ってる。見てね。めめを作って。ゆいたん作。黒めめしちゃう。やろうめる。面白いおもちゃだね。今からパパが描いたやつ当てて。完成したの見て、何描いたか当てて。いい？これです。なんだと思う？じゃじゃん。これは何でしょう？パパじゃありません。ゆいたんじゃありません。誰かのキャラクターです。リボンを追加しました。ちゃん。正解はミニーちゃんでした。似てる？似てないね。全然似てない。トリトリチキン。正解はカップル後ろにいるうちでした。ドラえもんだ。パパこの子パパです。この子とそっくりなんですけど。あれ？この子を膨らましてみたいと思います。さあ、どうなってるんでしょうか。うすうすになりました。はい。戻した。ということで、全部作ろうと思ったんだけど、まだまだ残ってるから、ここら辺でおしまいにしたいなと思います。これ今ね、顔描いてね、遊ぶのも楽しかったよ。ニコちゃんマーク大集合。今日はゆいたんチャンネルでウーニーズをしました。また見てね。バイバイ。チャンネル登録よろしく。おっきい